さんこんにちは。南淡路市のにゃんころめピアノ教室です。今日も楽しいレッスンです。毎日楽しみながら学ぶ。今日も指の練習にハノンの練習をしてみます。ゆっくりと弾いてみる。左手のリズムを変えて少しずつ練習すると指は動くようになります。それではハノンのリズムを変えて弾いてみます。ことができます。通常聞き手は右手なので左手でメロディーを弾くというのはとても難しいことなんですが、左手の指を鍛えることでスムーズにいろんな曲が弾けるようになります。それでは今度は右手で弾いてみます。
少しずつリズムを変えてやってみると指は動かせるようになります。ピアノを弾く時の正しい姿勢、椅子の高さ、ポジションに手首を柔らかくしてリラックスをしながら弾いてみることが一番です。左手というのは通常利き手でない方はなかなか指を動かすことは難しいことですが、ゆっくりといろんなリズムでハノンの練習やバイエルなど練習曲を少しずつやってみることで指を独立した指を作ることができます。毎日少しずつ練習範囲を決めてやってみるとピアノというのはもっともっと楽しくなります。スケールも同じくしっかりと復習をすること。この形が基本形ですが、第一展開というのはルートの音をドにし、第一展開というのはミソドから始まります。第二展開とはルートをソの音にして、主要三和音をしっかりと理解すれば簡単な童謡に伴奏付けもできます。もう一度おさらい。今度は一度、四度の代わりに二度の音を和音を使ってみます。二度ドミナント、今度は都庁長です。一度、四度、ドミナント、一度、今度は一度、二度、一、ドミナント、一。簡単な和音をしっかりと理解して、いろんな伴奏形で弾いてみると、演奏の幅、拍子の理解などをしながらすれば、楽しくいろんな曲が弾けるようになります。今度は異端調の和音を弾いてみます。フラット5、2度の和音に当たります。ドミナント基本的な和音をしっかり理解し、鍵盤の位置を覚えればピアノもエレクトーンもとても楽しく弾くことができます。いろいろ伴奏形を変えてみることもとても楽しいものです。手首の力は抜いてリラックスをしながら弾いてみる。曲奏をイメージしてゆっくりと反復練習を繰り返すことで、もっともっといろんな曲が楽しめるようになります。スケールのおさらい、もう一度やってみます。調調はシンプルです。
業には夕焼け小焼けや象さんなどは4と7の音を抜いて弾く夜な抜き音階というのが使われています。象さん、夕焼け小焼け、波長調ならファの音とシの音を抜いて使われています。毎日少しずつの学び、練習は苦になってはいけません。楽しみながら学ぶ、これが一番です。それでは今度は単調のスケールを弾いてみます。異単調。